いやね、なんか意外な共通点がね、百均大好きっていう。まあ、楽しかった、めっちゃ楽しかった、ほんとにめっちゃ楽しかったし、なんかめっちゃさ、百均好きな女の子レアみたいなコメント来てるけど、普通だよね。いやかね、その意味が分かんなかったのさ、顔じゃやばかった、暗いみたいな、当たり前すぎて、いるっているよ、いる、ね、なんか気づかないのかな、みんな難しくだっていうこと、やつくんにさ、え、百均嫌いなのって言ってたから、いやいやいや、なんか全然嫌いでもなんでもないんですよ、百均そんなみんな好きなの？好きだよ。いや多分好きだと思う。だけど当たり前すぎて、うん、多分そんな言わないんじゃないかな。あーね。なんか私ご飯食べるんですよって言わないじゃん。ああ言わない言わない。そこまでね。いやそんな当たり前じゃないです。いや百均マジで当たり前だから。いやいや僕の中では僕の中では、うん、ホームセンターが好きみたいな。ああそういう感覚なのかな、うん、まあそれならわかるなっていう、だから10人に1人いるかいないかだよね結構少ないだから100均もそんぐらいなのかなと思ってるけど、えでもデートでさ100均もし寄ってもらえたら嬉しくない、めっちゃ嬉しい、あのもういるんだってやっぱなんだよ、だから葵ちゃんデートに誘うとか100均寄ったらカバー上がるよマジで、なんだそのアドバイス、むしろありがとうみたいな、ついでにちょっといっぱい買わしてみたいな、そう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 本当か、本当に言ってんの、いや本当に言ってるよね、本当本当ネタじゃないから、マジ100均好きなの、21年の目標にしよう、そしたら2021年の目標100均案件、でも100均で、ね、うん、商品が安くさ、はい、安いからやっぱ広告費を打たないからな、あーなるほどね、あ深いちゃんと分かってる、 なるほどね、キャンドゥだけなんかワンドゥとかいうなんかキャラいるから、なんだそれ、そうなんだよ、ロゴ変わったんだよ、ね、変わったよ、ね、知らねえって、ワンドゥとコラボだけワンチャンあるから、キャンドゥは知ってるけどワンドゥは知らない、ロゴ変わったんだよね、ちゃんと袋にも書いてあるから、袋にも書いてあるも知らないワンドゥ可愛いよねキャンドル、あー面白すぎる、ずっと喋れるなこれ、ずっと喋れる、喋、ね、んないでくださいもう、なんで喋るよ、なんで喋るよ、怖っ喋る宣言そうだってほんとなんかあのマジックハンドのなんか長さがあんまり動画だと伝わってなくてちょっとショックだったもん、いやいやいや、あれ長いんだよ、別に長いの分かるよそうなんだよ、画面収まりきれなくてあれもっと長いよね、あれ思ったより長いんだよみんな、いやあれ聞いてほしい、分かる分かる、撮れなんか変なとこ落ちた時に撮るのに便利そうだもんね、いやほんとに長いの、1個あるだけで長いのは分かりますけどそんなにだってピーナッツくんちょっと戸惑いすぎじゃない、100均トーク、ね、いちいちさそんな言うこと、ね、戸惑いすぎだよね、いやなんで、うん、ナチュラルにナチュラルにこう、うん、接さないといけないの100均好きには、そうだ、ね、普通のことだと思ってすごいなんか戸惑ってるんじゃん、戸惑うよ何なんかね、突っかかってくるもんね100均、そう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 、突っかかってるわけじゃないんだけど、うん、なえ2対1もしかして、いやいやこれ聞きたかったの、なんか一人遊びみたいなのがさ、最後葵のあのエンドカードにちょこっと入れてもらった、入れたんだけど、なんかコンビニのなんか一人遊びしてるんでしょ、ポンポコちゃんは。コンビニ入って、今は最近ちょっとコロナだから立ち読みできないけど、なんかね、あの一言、一ページめくったら言葉が一個名言があるみたいな。まあありますね、こう。多いんですよ、まあ、名言、だからあれをコンビニに行ったらそういうのを一冊手に取って開けて言葉をもらうっていう遊びです、うん、なんだ怖い言葉をもらうって、え、なんかあるじゃん、あのさ、キットカットとかでもさ、ないよ、裏に一言書いてある、あーあるけど、ああいうの、あれ今日の一言をちゃんともらうタイプだから、もらうって何、なんか怖い、もらってないですよ、タイプってないのそれ、聞いたこと、それこそ聞いたことないんだけどマジか、葵ちゃんは分かってくれるだろいやいや、100均のテンションで喋んないのそれ言霊タイプなんで、そうなんですよ、怖い怖い、それでなんか、あ、今日の言葉よしみたいな感じで、そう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 、そこでゲームとかがいたから知ってんの、あれか、あのポタポタ焼きのお菓子の裏とかに書いてある、あーなるほどね、ああいうの読んで、いや、歩み寄らなくていいよ、ありがとう、あれ、おいお茶のあの俳句は読む、あれも読むね、おもろいね、あらゆる例を出すそんな、あらゆる例出さないでいいですあー面白い、バイバイ、はい、いやー、葵ちゃん一気に仲良くなれたね、ね、もう慣れたわ、僕葵ちゃんに関してはよかった、全然なんかポンポコいじるからにいじってるよね、全然葵ちゃんマジ、うん、葵ちゃんマジポンだからさいいよそれ、昨日のピカミーちゃんマジいじりまくっちゃおうざ
じゃあ続いて、そんなことありません、すいません。はい、続いてですね、はい、続いては、続いてはちょっと